この出会いも何かの縁、いい儲け話があるんすよ。ちょっと聞いてかない？ここの商人ってみんな怪しそうだよな。おうおう、そんな風に言われるとショック。俺たちリーウェの商人はどいつも信用できる人間すよ。この儲け話でやることは超簡単。君たちに日用品を毎日持ってきてもらいたいんす。最低でも中にはお金が入ってるっすよ。全部黄金屋で鋳造されたモラッセ。ちょっと複雑なんすよ。でも商売に協力してくれたらその仕組みを教えてやってもいいっすよ。だからどうすか。や、新鮮なフルーツはクオン果物屋だけ。今夜はムンパにしようかな。教会に行ってバーバラ。今夜は教会に行ってバーバラさん見てもらおう。